皆さん、こんにちは。エマです。このポッドキャストでは、日本語を勉強している方のために、日本語についてのお話や、日本文化についてのお話をしています。今日のポッドキャストでは、日本語の助詞についてお話ししていきます。皆さん、助詞って何かわかりますか？助詞は英語で particle にあたります。助詞っていうのは、は、が、お、に、もなどが日本語にはありますね。多分日本語を勉強している方にとってすごく難しいことの一つだと思います。なので今日は一つ一つの助詞を丁寧に、お伝えしていくので、よかったら最後まで見ていってくれると嬉しいです。この動画を見ることで、どんな時に助詞を使えばいいのかっていうのがすごくわかりやすいかなというふうに思います。では、早速始めていきます。まず一つ目にご紹介する助詞がはです。はっていうのはよく使う助詞ですよね。例えば、X は Y ですっていう言葉でも本当に一番基本的な文の作り方なんですけど、これにもは出てきます。はっていうのは、トピックを表すんですね。今から何について話しますよって伝えれるのがはです。例えば、私の名前はエマですっていう文章だと、今から私の名前についてお話ししますよ。で、私の名前はエマですよ。なので、私の名前イコールエマになります。他にも、私は学生ですっていう文章だと、私、学生、これがイコールですね。同じ人物です。他にも、リンゴは赤いですっていう文章だと、リンゴっていうのは赤いですよね。これもイコールになります。今からリンゴについて話しますよ。リンゴは赤です。こんな風にトピックを表すのがはです。二つ目にご紹介する助詞はがです。がっていうのは、何が、誰がを表す助詞なんですけど、きっとはとがの違いがわからないっていう方がすごく多いと思います。でも、がっていうのは、なんていうのかな。例えば、行きますっていう動詞があるとします。行きます。to go ですね。行きます。で、行きます。誰が行くのか。ここがわからないですよね。これを表すのがです。他にもですね、いますっていう動詞がありますね。いる to be ですね。います。何がいるのかわからないですよね。誰がいるのか、何がいるのか。例えば、犬がいます。あ、犬がいるんだ。わかりますよね。いますだけじゃ何がいるのか、誰がいるのかわからない。こういう時に使うのがです。もう一個文章を説明すると、降っています。降っています。これは天気のお話ですね。でも、降ってるのが雪なのか雨なのか、snow なのか rain なのかわからないですよね。どっちが降ってるのか。これもはっきりさせるためにがを使います。雨が降っています。あ、雨が降ってるんだ。雪が降っています。あ、降ってるのは雪なんだ。がを使うことでわかりやすくなりましたよね。これががの役目です。次、三つ目にご紹介する助詞がでです。でっていうのは、どこで、どうやってを表す助詞です。例えばですね、遊びますっていう言葉がありますよね。動詞が。hang out っていう言葉がありますね。どこで遊ぶのかわからないですよね。こういう時に使うのがです。公園で遊びます。とか、友達の家で遊びます。こうやってでを使って場所を表すことで、どこで遊ぶのかっていうのがはっきりします。他にも、行きます。どうやって行きますか？わからないですよね。
車で行くのか、電車で行くのか、バスで行くのか、何を使って行くのかがわからないです。こういう時に使うのがでです。バスで行きます。車で行きます。でを使うことによって、どこで、どうやってがわかるようになります。次、4つ目にご紹介するのがにです。にっていうのは行き先と時間を教えてくれます。行き先っていうのは、さっきと同じ動詞を使うと行きますっていうのがありますね。行きます。行きます。どこに行くの？公園に行くの？図書館に行くの？美術館に行くの？わからないですよね。行き先がわかりません。こういう時に使うのがにです。公園に行きます。美術館に行きます。博物館に行きます。学校に行きます。こうやって行く場所を表しますね。place を表します。どこに行くのか。これが、にの役目です。で、もう一つにの役目はあるんですけど、これは時間です。起きます、寝ますっていう動詞ありますよね。起きますだけ言われても、いつ起きるの？何時に起きるの？朝に起きるのか、夜に起きるのか、わからないですよね。こういう時に使うのがにです。7時に起きます。あ、起きるのは7時なんだ。わかりますよね。寝ます。いつ寝るの？夜に寝ます。夜に寝ます。寝るのが夜だっていうことがわかりましたね。他の起きます、寝ます以外にも出発しますがありますね。出発します。家から学校に出発します。何時に出発しますか？ 6 時に出発します。こうやってにを使って時間を表すことができます。これがにの役目です。次、5個目紹介するのがもです。もっていうのは、これも同じだよっていうことを表します。例えば、私はコーヒーが好きなんですけど、私はコーヒーが好き、ジュースが好き、お茶が好きです。でも、これをね、好きなものが3つあるじゃないですか。こういう時に使えるのがもです。私はコーヒーも好きです。こう言われたら、あ、コーヒー以外にも好きなものがあるんだなっていうことがわかります。他にも、私は映画館へ行きます。佐藤さんは映画館へ行きます。二人同じ場所に行きますよね。一緒に行くかはわからないけど、行くのは行くんですね、二人が。なので、私も行きます。私も映画館へ行きます。佐藤さんも映画館へ行きます。あ、じゃあ行くのは一人じゃないんだなっていうことがわかりますよね。他の人も行くんだな。私も行きます。佐藤さんも行きます。もしかしたらまだ他にも行く人がいるかもしれませんね。こうやって伝えることができるのがもです。次、6個目にご紹介するのが、とです。と。これは、何々と一緒にを表します。例えば、I hang out with my friend だと、友達と一緒に遊んでますよね。これですね。with にあたります。何々と一緒に。友達と遊びますとか、友達とご飯に行きます。家族とご飯を食べます。こんな感じで、とを使うことによって誰と一緒にするのかっていうのを表すことができます。他にも、もう一つとは使い方があるんですけど、何と言ったかを表す言葉です。これはね、少し難しいんですけど、例えば、私がありがとうと言いました。私がありがとうと言いました。ありがとうって言ったんですね。ありがとう。言ったのは何かを表すのがとです。ありがとうと言いました。ごめんなさいと言いました。とかですね。こんな感じに使えるのがとです。次、最後に7個目ご紹介します。これはおです。すごく
毎日毎日使う助詞。一番使うと言っても、過言じゃないくらいなんですけど、をっていうのはですね、あれですね。何をするのかを教えてくれます。何をどうするのかですね。例えば、食べます。何を食べるの？食べるのはお寿司なのか、ラーメンなのか、うどんなのか、お米なのか、わからないですよね。こういう時に使えるのがおです。うどんを食べます。ラーメンを食べます。こうすることによって今から私が何を食べるのかっていうのが伝わります。他にも飲みます。何を飲むのかわかりませんね。ジュースを飲みます。お水を飲みます。プロテインを飲みます。いろいろありますよね。こんな感じで何を飲むかわからない。そんな時におを使うことによって何を飲むのか、何を食べるのかわかることができますよね。これがおの役目です。他にもします。何をするのかわからない。宿題をするのか、ジョギングをするのか、掃除をするのかわからないですね。こういう時にもおを使えます。宿題をします。掃除をします。こんな感じで使います。では最後に、どんな時に助詞が使われているのかっていうのがわかりやすくなるために、今日紹介した助詞をすべて使った文章を今から読みます。なので、この助詞はこういう時に使われてるんだなっていうのをしっかり、思い出しながらですね、一度聞いてみてください。では早速読んでいきます。今日は私は朝7時に起きました。そして友達と公園に行きました。公園で遊んでいると、そこに犬がいて、私も犬を見ました。友達と一緒に本を読もうと思って本を持ってきたので、私も本を読みました。午後は家へ帰る途中、駅に寄ってちょっと買い物をしました。帰宅するとお母さんが宿題はやったの？と聞いてきたので、私は宿題をしてからゆっくり休みました。どうでしたか？こんな感じで今日紹介した助詞を使うことによって本当にたくさんの文章が作れるようになります。皆さんが日本語を学習する上で、お話しする上で、必須ですね。必ず必要なものなので、よかったらこの動画を繰り返し見て、たくさん覚えていってくれると嬉しいです。他にも、この使い方は合ってるとか、わからないことがあったら何でもコメント欄で聞いてください。では、今日もここまで見てくれて本当にありがとうございました。たくさん覚えることが多くて大変だと思うんですけど、ゆっくりで大丈夫なので、私と一緒に頑張って覚えていきましょう。では、また次回のポッドキャストでお会いしましょう。いいなと思ってくださった方は、高評価とコメントとチャンネル登録もしてくださるととても嬉しいです。では、ありがとうございました。じゃあね。